君の言葉にはいくつの意味があるように聞こえるからThis one謎の足跡見つけたらファロー追い込まれるマシャドウ光の裏側に染めた What? 会えない君だけが知る My answer 途切れる前に I wanna know everything 時が流れるほど深まる君の過去と未来の間にいる僕は今